それだったら。やめとこ。見たくないじゃん、だから。見たい、だどっちがんだから。だからエマちゃんは、俺と二人の時間を大事にしたいって言ってんだよ。まあ、なかなかね、遠いから、遠距離恋愛だから、会えないんだよ。そう。俺と二人時間を大事にするっていうのも、エマちゃんの、そう。エマちゃんのその意見があるじゃん。配信盛り上げよ。だから、二人のが盛り上がるんじゃないの？エマちゃんと二人で配信した方が競馬。ちょっとアンケートじゃあ取ってみますか。じゃあアンケート。アンケート取ってみますか、じゃアンケートね、じゃあこれでコラボするかどうかみんなの意見をちょっと聞きます。エマちゃんと養分コラボか、そうなの、うん、じゃあ俺別れるわ、もう。うん。エマちゃん結構誰でもいいんじゃん、じゃあ。だからいいよ、俺も。もう行かない、宝塚記念も。そう、な、ほ、ほんとそうなの？いいよ、じゃあ。エマちゃんもう別れよ。うん。もうどうでもいいよ。もうそれでいいよ。うん。だからコラボ決定して、いいんじゃない？だったらいいや！別れるよ。もういいよ、エマちゃんも。なんだったんだったら。それでいいよ。いいよ、いいよ、もうどうでもいいよ。養分となんか、セックスするんでしょ、エマちゃん。まあいいよ。うん。だったらどうでもいい。行かないよ、宝塚家。電話ってか、向こうが電話かけてくるでしょ。そうだったら。で、それは違うんだよって釈明する。なんで俺からかけなくちゃいけない？おかしいだろ。だったらや。向こうからかけてこいよ、だったら。そう、イベント中とかどうでもいいよ、あんなもん。俺は別れるから、エマちゃんと。どうでもいい。うん、だから電話とか、向こうが電話かってくるでしょ。俺はもう別れるから。それでよくない？もう宝塚でも一人でやるし。あ、2個ありがとうございます。どうでもいいよ。こんなもん。もう全部ブロックしていい。もうめんどくさいから。
はぁ、あ、まあ俺なんてもうどうね、足でも歩けないしさ、女なんて寄ってこないしね。なんでエマちゃんがさ、俺のこと好きって言ってくるのもなんかわかんない。まあそれ養分のはいいよね。背中に汚い落書きが入ってさ、そいつの方がいいじゃん。社会不適合者の方がいいんじゃない？エマちゃんにはお似合いで。いじけてるからどうでもいいもん俺。向こうも、あ、エマちゃんかかってきた。何？新吉さんどうしたの？え、だからなんかもういいよ、俺はもう別れるから。どうして？え？どうしてしょ？え、なんか養分とイチャイチャしてコラボ決定したんでしょ？どうでもいいよ。うん、コラボは予算は決めるでしょ？え？いや、養分さ、エマちゃんは予算がいるでしょ？え、だからエマちゃんが決めたんでしょ？いや、そんな知らないよ、そんなの。決定したって言ってたよ。いや、コラボすればいいじゃん。あんなさ、入れ墨のさ、ヤクザみたいなね、背中にさ、クソドラゴンみたいなよ、入れ墨入ったやつとコラボしろよ、反社会の人間と。ねえ。いいじゃん。いいじゃん、それでいいじゃん。うん。それでコラボしたらいいんだよ。コラボするんでしょ？行かないっていうか、コラボ決まったんでしょ？だから。いや、決まってない。イチャイチャしてて。うさちゃんとエマちゃん、どっちも付き合うんでしょ？二人。養分が。いや、それでいいじゃん、だから。そんなことある？いや、あるでしょ、だから。そんなないと。だって、ふわっちの王様だよ。養分、今。うん。それでいいじゃん。ゆなちゃんは、ヨシさんがいるじゃんね。いや、だって、ヨシさんがいるじゃん。養分の方がいいんでしょ？いや、言ってたらしいよ。だって、めっちゃ来てたもん。コメントで。え？そういう嘘で言ってないもん、よちゃん。嘘じゃないでしょ。養分がいいんだったら、もう養分がいいって言って。もう。そんなこと言ってないますよ。ね、え？言ってるますよ。ちゃんは言ってるますよ、だから。だから、ね、怒るもんだ。それ、おかしいじゃん。よちゃんは、よしさんだけますよ。ね、で、養分さんは、いや、エマちゃんと養分が、なんか仲良くしてるとか言ったけど、なんか。いや、別に仲良くしてない。コラボとか、付き合うとかなんかなってたんでしょ、今。うん、そんななってない。で、ウサちゃんを連れて行きますかって言ったら、お願いしますって言ってた。ウサちゃんに会いたいんだって。どうすんの、でも。どうする？いや、俺は、うん、あの、エマちゃん家で やりたいけど、うん、金梅さんとかがなんか一緒にやりたいんだって、うん、新八丁も、うん、でも予算に任せるよ。あ、じゃあ俺が任せんの？うん、いや、いいの、俺ほんで任せていいのね。じゃあ、うん、じゃあ分かった。じゃあ俺が決めてもいいのね。じゃあいいよ、分かった。好き、俺のこと。ヨシタは大好き。もう今すぐ抱きしめて、うん、チューしたい。それぐらい、もう、大好き。うん、ヤマちゃんも大好きだよ。早く会いたい。チューしたい、俺と。うん。俺もチューしたい、早く、ヤマちゃんと。今、ノリコとチューしたい。ごめんね。でもこんなこと言ったらアイテム上がんなくなっちゃうよね。ごめんね。うん、でも大丈夫。なんか、うん、あの、うちのトップの人が、うん、あの、新八丁嫌いだけど、うん、ヨシさんは好きだってさっき言った。そうなの？じゃあ、うん、もしかしたらアイテムこっから上がっていっぱいくれるかもしれない。わかんないけど。じゃあ、新八丁は、じゃあやめよう。いや、新八丁だから。じゃあ、金梅さんと養分はいいけど、新八丁はやまないようにしよう。だって、その人に申し訳ないもんだって。新八丁大嫌いでしょ、その人。その人はそらしい。じゃあ、新八丁やめ。だって、それだって、新八丁呼んだら嫌な気持ちになるじゃん。うん。
だって、新八丁はダメだよ。うん、めっちゃかわいそうだね。あんなね、閲覧200しかなかったゴミだよ、だって。どうなの？そう、200しかない。そう、お酒入ったら、あ、うん、結構エマちゃん見てるね。新八丁お酒入ったらやばいよ。集まってるとこ見た。あ、そうだ、見た。お酒入ったらいや、あれ酒癖超悪いからね、新八丁。そうだよね、うん、お酒なかったら大丈夫。あ、そうだ、お酒飲まなかったら全然いいやつなんだけど。そうだよね。そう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 。お酒入っちゃうとね、シュランっていうのかな。そう、だから新八丁嫌いって言ってんだ、その。もしかしたらお酒入って新八丁さんが嫌いなの。うん、まあ新八丁はもうダメだね、じゃあね、うん、じゃあ俺に任せることでいいのね。うん、予算に任せるよ。分かった、うん、ありがとう、ごめんね、ちょっと配信中に、うん、じゃあ嘘だったってことで、養分となんか好きだって、うん、今ちゃんが養分のこと好きだって言ったから嘘だったってことで、ね、そう、養分さん好きはウサちゃんだから、ウサちゃん好きって言ってるから、うん、じゃあそのもしコラボするんだったらうさちゃんもその時連れてこようかなって言っただけ。そうそうそう。あ、そう、じゃあエマちゃんと養分は別に何もないのね。うん、当たり前ますよ。ほんと俺だけ。エマちゃんの彼氏うさでしょ。そうだよ。だよね。そう、俺の彼女はエマちゃんだけど、うん、だからショックだったの、うん、養分となんかイチャイチャしてるとか言ってたから、うんうん、勘違います。勘違い。じゃあ、嘘だったんだね、鳩で。うん、そうだね。あ、ごめんね。ほんと。うん。じゃあね。じゃあ、俺が、じゃあちょっと、うん、決めるか、今回コラボを決めるかどうか。うん、そうだね。わかった。任せますね。わかった。ありがとう。全部じゃあ、俺、うん。